野菜に水をやるときは T の下のコックを開けてください。こっちは田んぼに入るようになっています。そしてこの C に行くコックを開けて奥のハウスに行くコックを閉めてこのような状態にしてください。そしていつものこの小さな方のブレーカーを上げたら水やりが開始します。1日1時間絶対やってね。終わったらオフにします。